患者さんが、私は何にもしないのにどうして肩が凝るんでしょうねとこうおっしゃるんですが、何もしないからこそ肩が凝るんですよといつも言ってます。と言いますのはですね、私たち人類はですね、地球上に生活しているということをすっかり忘れております。しかもですね、2本足で立っているということもすっかり忘れております。我々人間は2本足で立つのが当たり前だと、四つ足で歩いたらおかしいですけども、地球上にはですね、他の哺乳類というのは全部四つ足で歩いております。その四つ足が立つと非常に珍しいというので皆さん押しかけますけども、我々はですね、そういったことを忘れております。つまりですね、地球上の重力に逆らって、二足直立歩行の姿勢を維持するということはですね、常に姿勢を維持するための筋肉を収縮をさせていると使っているわけですね。で、今日も皆さんこうやってですね、椅子に座りっぱなしで夕方までずっと座っていらっしゃいますとですね、首から肩、背中にかけての筋肉が収縮しっぱなしと、そうしますと筋疲労を起こして疲労物質がたまってこわばってくると。そしてですね、若いうちはまだですね、血液の循環もいいし代謝もいいですから、こういったこわばりは解消されるんですが、だんだん年とともにですね、循環は悪くなる、代謝は悪くなるということで、こわばりがいつの間にか慢性的なしこりになってしまうと。で、そういったしこりがですね、の部分というのは循環が悪くなると痛みが出たり、いろんなですね、不快な症状が出てくると、そういうわけなんですね。それではちょっとスライドの方で、ご説明したいと思います。で、さらにですね、姿勢が悪いと負担が大きくなってしこりができやすいと。で、またですね、血液の循環の悪い人ほどしこりができやすいということになります。で、この血液の循環が悪いということはですね、東洋医学では昔からおけつという言葉で言い表しされていました。これはですね、西洋医学にはこういった考え方がないんですね。で、血液の循環が悪くてどうもですね、今日は調子が悪いと、疲れやすい、根気がないとかですね、冷え症であると、まあ、そういった症状を抱えて病院に行ってもですね、いろいろ検査してもどこも異常がないと、具合が悪いのに異常がないと、まあ、そういうことになるわけです。それはですね、西洋医学の方でおけつという考え方がないわけですね。で、これはですね、一体どういうことなんだろうということをですね、いろいろ考え、いろいろ研究されているんです。最近ですね、こういうふうに解釈すると分かりやすいのではないかと思います。おけつというのは血液と循環が悪化をすると。で、血液自体がですね、悪くなってしまう。これは皆様はよくご存知かと思いますが、ドロドロ血液とかネバネバ血液というふうに、最近マスコミなんかでもよく言われてますけども、例えばドロドロと言いますとですね、病院の検査ではコレステロールが高いとか中性脂肪が高いとか、まあ、そういう状態をですね、位相差顕微鏡で、生きた血液を観察してみますとですね、赤血球がくっついてしまっていると。で、あるいはですね、MC-1 という機械があるんですけど、これは人工的な疑似毛細血管を作りまして、その中を血液を流してみると、そうするとネバネバの方はくっついて流れが悪いと、そういうことがビジュアルにですね、分かるようになりました。それからですね、今度は血液の通り道であります道路が悪くなると血液も流れなくなる。で、つまりですね、動脈の弾力性が低下をする、血管が硬くなってしまう。で、これは最近ですね、血管年齢という言葉で、言わされておりますが、加速度脈波系統機械を使ってですね、血管の硬さを見ると。で、この硬さの中にはですね、誰でも年を取るとある程度は硬くなってしまうという生理的な効果、そして病気が進行しますと動脈硬化によって病的な効果が出てくると。で、さらにですね、その中間のですね、病気には至らないまでも血管が硬くなってしまうというですね、おけつによる機能的な効果があるのではないかと私は考えております。さらにですね、それから自律神経の働きが悪い人はですね、血管の収縮拡張運動がうまくいかなくて、循環が悪くなると。例えば冷え症の方なんかもそうですし、暑いところに行くとですね、血管拡張して熱を逃がさなきゃいけないのにそれがうまくできないと。
そうしますと夏暑いところで遊んだり運動してるとですね、熱中症になってバタバタと倒れてしまう、そういった子どもが最近増えております。それからしこりによってですね、筋肉がこわばったり内臓が硬くなってきますと、そこの微小循環が低下をしてしまう、そういうことになってきます。でこれはですね、アトピー性皮膚炎の患者さんの血液を採取してみましたと、血液像なんですが、このようにですね、赤血球がみんなくっついて連鎖状になっております。これはですね、うちの若いスタッフの血液なんですね。この健康な人はこのように一つ一つがバラバラで、きれいな形をしております。で、赤血球というのは毛細血管の内腔よりも大きいものですから、毛細血管の中を流れるときにはこのように折れ曲がってしなやかで流れないとうまく流れない、それから連鎖状にくっついてますとうまく流れないと、そういうことになってまいります。でこういったですね、おけつの原因というのは、先ほどですね、吹野先生からもお話がありましたようにですね、ストレスで、これはストレスがかかりますと交感神経が優位になって、末梢の血管が収縮して血流障害を起こすと、さらに血圧とか血糖とかコレステロールが上がってしまって血液がドロドロになると、それから過食とかお酒の飲み過ぎ、それから最近はグルメブームでですね、おいしいものといえば甘いものとか油ものでありますから、こういったものを食べ過ぎると血液がドロドロになると、さらに運動不足でですね、筋ポンプが働かない、つまり歩かないとですね、静脈がどうしても足の方に訴え、うっ血をしてですね、循環が悪くなってしまう、まあ、こういった大きなですね、3つの原因が考えられます。でこれはですね、慢性関節リウマチの41歳の女性のしこりマップなんですけども、この黒く塗りつぶしたところがですね、しこりができて硬くなって、でその場所から炎症が起こって痛みが出ていたと。でこの方は発症してから9年目だったんですが、ステロイド漬けになってまして、自力で立ち上がることができない、トイレにも行けない、自分で箸も持てない、まあ、そういう状態だったんですけども、このしこりの部分を重点的にですね、全身の血液の循環を良くする、手技を行いましてですね、大体1回に1時間半から2時間ぐらいやってですね、で3ヶ月間かかって、薬も飲まなくていいと、で自力でですね、生活するまでに回復されております。でしこりというのは肩こりとか腰痛とかですね、そういったものを思い浮かべますが、実はお腹にもですね、しこりができています。でこれは冷え性を自覚する方のお腹のしこりのパターンなんですけども、おへその下にですね、このようにしこりができております。で我々がですね、100近くの症例を集めまして、冷え性の自覚のある方をですね、調べましたら 100% の方がおへその下にしこりができていたと。ですからもし皆さんこの中でですね、冷え性のお自覚のある方がいらっしゃいましたら、今日家に帰られて仰向けに寝て指でですね、おへその下をそーっとですね、押してみてください。もし痛いようでしたらそれがしこりであります。でこういう冷え性の方はですね、このしこりを循環を良くする手技を行って緩めていきますと冷え性が改善してくると、ということです。でこれはですね、結腸部、大腸ですね、で、よく見られるしこりです。で便秘をしやすい人とか逆に下痢をしやすい人、こういう人は結腸部がしこりがあると。でこれはおそらくですね、宿便とか憩室とかですね、内容物がたまりやすかったりですね、機能が悪いところでありますから、できるだけですね、こういったしこりは緩めて機能を回復させておく必要があるというわけです。で結論はですね、結局おけつというのは血液がドロドロネバネバになって血管が硬くなってですね、末梢の循環が悪くなる。で末梢のですね、どこの循環が悪くなるかといいますと、組織が硬くなっているしこり部で起こりやすいということですね。ですからこのしこりの予防と解消が、がんとか生活習慣病の予防につながっていくと、そういうわけです。でこのしこりをですね、どうやって緩めるかということなんですが、機械的にですね、押したり揉んだりしてもですね、後で揉み返しが起こってまた硬くなると、
やればやるほど硬くなる。そうすれば